中華トイガン動画保管庫の中華トイガン解説。お久しぶりです。中華トイガン動画保管庫です。少し動画制作をサボってしまいました。すいません。気を取り直して今回は違法な中華トイガンを所持したとして逮捕や書類送検された事件が新たに3件発生したので解説していこうと思います。早速見ていきましょう。2025年11月12日違法な中華トイガン3丁を自宅で所持していたとして埼玉県の男性が書類送検されました。書類送検容疑は法廷の除外自由がないにもかかわらず氏名不詳者らと共謀し2025年5月29日に中国から日本まで発送させ7月14日に自宅にて違法な中華トイガン3丁を所持していた疑いがあります。調べに対し男性は購入したことに間違いない。これまでに買ってきた銃は大丈夫だったので、今回買おうとしていた銃も大丈夫だろうと思っていた。と一部を否認し所持していたトイガンに関しては、おもちゃ銃3丁を保管していたことに間違いないと認めているとのことです。2025年11月18日違法な中華トイガン4丁を所持していたとして石川県に住む男性が逮捕されました。逮捕容疑は2025年5月26日、中国から国際貨物で違法な中華トイガン2丁を輸入した疑いがあり自宅でトイガン3丁を所持していた疑いも持たれています。通販サイトで購入されたようで大阪税関がこのトイガンを発見し通報、家宅捜索により他のトイガンも発見したとのことです。2025年11月19日、違法な中華トイガン2丁を所持したとして静岡県に住む男性が書類送検されました。男性は2024年10月にインターネットで注文していない商品が到着し送り先と連絡がつかずそのまま放置していました。その後2025年8月に新聞で警察が違法な中華トイガンに関する回収を呼びかける記事を読み警察署に持参したとのことです。いかがだったでしょうか。11月に入ってからまさか3件も摘発されるとはびっくりでした。個人的に3件目の書類送検に関しては未開封品で注文したわけでもなかったらしいのでちょっとかわいそうですね。ご視聴ありがとうございました。